かれるんですけども、ここちょっと軒下ボタを取ってきますから、少し離れたところに行くんですけど、ただ販売目的としては、うちの場合は肉がしたい、毛は重足っていうか、服って言いますかね、生産ですということではないかもしれません。だから一応日本にはあまり馴染みがなかった動物なんですけど、それは牛についてもそうなんですけど、牛というのはですね、駅牛という意味でいうと羊っていうのは日本にはいなかったんですよ、実は。で、歴史的には建造物として中国や朝鮮から結局は一時ある程度まで増えたんですけれども、戦後ですね、昭和30年代に一番増えたんですけれども、そこを境に一気に取りました。で、なぜかというと自由化されました。昭和32年から広くなっちゃったね。もともと4ヶ月ぐらいやりました。資本的なをやるのと、あとフェイスブックでも発信しようかな。なんかせっかくだからみんな発信してほしいですよね。最初のカードカッターが凝固したやつ。マトンでもよろしくないマトンが出ると、逆にやっぱりフレーバーとか強かったり、硬かったり、マイナスイメージがラム多い。最終製品としてのもう最初的なイメージはまだなかなかむしろプラスのスレがこれと同じぐらい箱あれなと思ったらイメージだとおっしゃってるじゃないですか。そう